ダイヤ改正で宮地止まりになったあそぼーいに乗ってきます。新水前寺駅を出発。今回のダイヤ改正によって豊肥本線を走り、特急列車の停車駅の見直しもされました。その駅の一つが今から通過する水前寺駅です。さっき出発した新水前寺駅と今から通過する水前寺駅との間はとても短く、普通列車では放送が途中で途切れるほどです。阿蘇駅で乗っていた人ほぼ全員が降りていきました。皆さんも阿蘇ボーイに乗ってみてはいかがでしょうか。